どうも、東京ドーム鍵ホームラン、ありがとうございます。ありがとうございます。ということでですね、5月3日ですね、ゴールデンウィーク中ですか、これは。ね、44回。でもさ、もうほんと、出かけられないじゃない？これ。大変ですよ、もう。皆さんはどうですか？大丈夫ですかね？生活に影響はいろいろ出てますかね？こんなことになるなんてね、ちょっと思ってなかった。俺ね、カラオケボックスで夜バイトしてるんですけども、そのカラオケボックスのバイトは、今やっていません。やっていないので、夜ね、うちでね、ご飯食べてテレビ見てゴロゴロしてます。そしたらね、太っちゃって、もうどうすんのこれ、どうすんの。まあまあ、もっと大変な人はね、たくさんいるから、もうね、あれですけれども、ほんとね、もうね、こんなことになるなんてね、誰が思ったことかって感じですよね。もうね、オリンピック、あれね、ついこの間もやるって言ってたの、あれみたいなね、こんな感じですよ。大変です。まあちょっとね、なんていうんですかね、外でこうたくさんね、いろんなとこ行ったりとかってのあんまりできないかもしれないですけども、まあね、楽しく、まあできるだけこう過ごせればなと、お笑い担当としてはね、ちょっとでもね、えへって笑っていただければね、それでいいのかななんてちょっと思っていますけれどもね、5月3日はですね、憲法記念日ですね。そしてリカちゃん人形のね、誕生日だって。リカちゃんお人形だけど誕生日あるんだね、ちゃんとね。もちもち、私リカよっていう、リカちゃん電話とかまだあるんですかね。あるでしょうね。そしてね、今日はね、5月3日なんでゴミの日だって。あー、ゴミの日だってよ。ほら、お父さんの日よみたいにね、言われちゃうかな、これな。やだな、そういうのはな、ちょっとね。まあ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 、最近はね、よくね、ちょっとお話しするおじいちゃんがいるんだけど、おじいちゃんもやっぱりね、マスクしないと死んじゃうからって言われててね、ちゃんとマスクしてるんですでもね、やっぱ売ってないらしくってね、その可愛いね、ハンカチをマスクにしたっつってね、花柄のやつね。おじいちゃん花柄にしなくてももうね、顔桶の中にいっぱいお花入れられるかねみたいなね、そんなちょっといじられながらもね、そういう可愛いマスクをね、手作りマスクをね、作ってもらったらしいですよ。おばあちゃん死んでるんですけど、ね、誰に作ってもらったかなっていう感じもありますけれどもね、そのおじいちゃんがね、こういろいろあだこうだね、いろいろね、大変だねっつって話をしててね、カーってやってね、ペーってやったんですよ。マスクしたまま来たねっつって、自分でやってるよっていうね。何ですかこの話、ね、昼間からマスクしてもタン入っちゃって汚ねえなって思いながらね、で結局ね、それをねポケットに入れてるから、結局マスクなしってことですね。はい、コマーシャルです。ライブハウスでランチ、池袋のライブハウスカノープスでは平日限定でランチができちゃうんです。大分県産の食材を使った豊富なランチメニューはどれも絶品。営業時間は平日11時から15時まで。池袋駅西口から徒歩6分、カノープスでいつもと違ったランチをお楽しみください。はい、というわけで何の話でしょうか今の。もうまあ本当にね、最近は大変ですから、もう本当にね、このウイルスか、こういうのね、早くなくならないかね。なんかさ、アルコールをさ、ね、飛行機でわーってさ、空から撒いたらさ、みんななくなってしないのかね。なんかほら、何でしたっけ、ドクターマリオみたいなね、なんか、カプセルみたいなことして同じ色だと消えちゃうとかね、そんなんだったら楽しいのにねって思いますよね。まあまあまあ、でもね、やっぱりどうしてもね、家にいる機会がね、ちょっと増えましたよね、やっぱりね、どうしてもね。これはまあ仕方がない。やっぱりね、命の危険もあったりするからね。でね、やっぱりうちもね、子供がいますんで、やっぱりね、移しちゃったら大変だということでね、家に入れるときはちゃんといようと、ね、いうことでね、やってるんですけども、で、ほら、家にいてもすることがないんですよ。まあ、そうだな、家にいても、なんかテレビ見たり、YouTube 見たり、あとはなんかおもちゃ、漫画とかね、そういう、なんかね、そんなんもやってるんですけれども、あとは携帯いじったりとかが多いのかな。まあまあ、そんなんでもね、することがないんで、押し入れにあったじゃん、人生ゲームでもやろうか、みたいなことでね、人生ゲームやったりするんですよね。でね、やっぱりね、子供は悔しいからね、何回もやるんですよ。
俺もほら手を抜いてるんだけど、あのほなんつうの、あのくるくるくるってあのルーレット、あればっかりはね、あの手が抜けないんですよ。だからこうどうしてもね勝っちゃったりするんですよね、結局ね。あのお金が多くて勝ちとか、先にゴールしたら勝ちみたいな、いろいろ決めてんだけど、結局もう一回やり直しちゃったりするんですよね。なんかね、ゲームの中でほら破産したりとかね、株が暴落したら何これ重いんですけどみたいなね、今聞くとみたいなね、そうなんか車に轢かれましたみたいなね、何これみたいなね、まあまあいろいろことありますよね。でもね、これなんかね、やっててね、しみじみ思ったんですよね。で、1位じゃないからもう一回やる、もう一回やるってね、人生を何度もやり直すんですよね。やり直すのいいんですよ。まあまあ、いいことあったり、悪いことあったり、結局ね、あるんですよ。で、子供が生まれたってね、あの、細いピンをね、やったりとか、結婚したって長いピンク色のピンピンって刺したりとかね、そんなんしながらね、やるんですけど、何回やってもゴールは同じなんですよね。なんかしみじみしません？オチはないんですよ、特にね。そんな感じでございます。はい。ね。もう、頑張っていきましょうということでね。やっていきましょうか。ですね、せっかくこう、なんだっけ、前回ですね。前回というか先月か。お弁当に入れたら困るおかずランキングみたいなのをやったんですよ。ネットでね、調べたやつ。そしたらね、あれがね、なかなか、面白いじゃないのって言われたんで、あ、じゃあそういうのやった方がいいのかなと思ってね。で、まあまあ、ゴールデンウィークなんで、なんていうのかな、結局、ちょっとね、あ、こういうお土産は、ちょっとなーっていうランキング。困ったお土産ランキングいきますか。ね。困るお土産ランキング。まあまあ、そんな困ってないんだけどね。もう、もらえるだけ嬉しいですけど。まあまあまあ、そういう時ね。ゴールデンウィークもあるしね。どっか出かけたいよ、みたいなね。ちょっとね、世間の風潮的に今年はちょっとあんまり、みたいなとこありますけどね。そうそうそう。まあまあ過去にね、まあちょっと行った気になろうか、みたいなね、あります。これがですね、3位から発表していきましょうか。ドルルルルルルルっていう感じですよね。なんだっけ、この人、ピスタチオさんか。ああね、第3位、キーホルダー。これね、そう、どっかのね、名前書いてあったりするんだよね。なんとか温泉とかね、そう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 、行ったことねえし、みたいなね、どこつけようか、みたいなとこありますよね、そうそうそう。行ってないからさ、思い出がないんですよね。これ誰々さんにもらったっていう思い出しかないから。ね、なかなか今使いづらい。あのね、これと一緒で、キーホルダー、またはストラップっていうのもあるんですよ。でね、ストラップもね、今の携帯つけないんですよね。昔はほら、なんかさ、何ほんと、シノラーみたいな子、古いな。シノラーみたいな子がさ、バカみたいにチャラチャラチャラっていっぱいつけてさ、携帯よりもでっけえじゃんみたいなさ、そんなんいたけども、今、ねえ、いないっすよね。なんか今さ、ほら、変に、ああいうチャラチャラいっぱいつけてさ、落っことしてさ、画面割れちゃったら困るし。ねえ、今どうすんだろう。今ストラップとか根付けとかありますけど、何につけるんだろう。カバンとかにつけるんですかね。なかなか携帯につけるってことなくなったからで、ありがとうつって、昔はね、携帯にこう、ね、スルってつけたりしましたよね。今ないなぁ。どうすんでしょうね。そしてじゃあ、第2位行きましょうか。ドルルルダン、なんの。ということで、変なお菓子。変なお菓子、海外のお菓子。これ困るね。これは困る。これ来ますよ。なんかね、変にね、甘いんですよ。なんか、なんつうんだろうな。やっぱりね、日本のお菓子美味しいねって思いません？なんか、海外の。ほら、マカデミアチョコレートみたい。あれはね、本当ありがとう。嬉しい。もうね、あれは何個、もう何も、ミルクボーイさんみたいね。マカデミアのやつチョコレートをいただきました。これは何本あっても困らないみたいなね、感じがありますよね。最初の前振りみたいなね。もうあれはもう本当、ね、美味しくて美味しくてたまらない。まあまあ、甘いもんちょっと苦手な人はちょっとあれですけども。ね、あんな美味しいですけど、なんか独特の、その国独特のみたいなやつ、なんかポッキーみたいなんだけど、えれえ甘くって、なんか硬くてみたいなね、歯茎に刺さっちゃうみたいな、すっごい硬いやつとか、あとめちゃめちゃ甘い、もうこう砂糖だね、これ砂糖の塊を食べていますみたいなね、とかあったりとか、あとなんか変になんかちょっとしょっぱかったりとかで、なんかなんか、くっさかったりね。なんか、果物みたいな、ゼリーみたいな、なんなんだろう、グミみたいなのがね、ぐにゃぐにゃ入ってるみたいなね。これも困る。ねえ、ということでね。そして、1位ですね。1位はね、ちょっと幅が広くなっちゃってますね。
癖が強い食品ですよ。これね、癖が強い、もういろんな人もパクってますけれども、ありますよ。あのね、豪華なんです。嬉しいんですよ。カニとかエビとか生きてるやつ、これね、本当ね、絶対新鮮で美味しいんですけど、これ自分でやるの、生きてるやつ怖くないみたいなね。何、お湯をね沸かしてね、エビをねこうやっている時にもうバシャバシャバシャって暴れたりするんですよね。ほんと申し訳ねえとか思いながらね、茹でたりする。カニとかもね、なんか生きてブクブク言ってるしね、なんかちょっとだけ動いてるしみたいなね。コマーシャルです。ライブハウスでランチ、池袋のライブハウスカノープスでは平日限定でランチができちゃうんです。大分県産の食材を使った豊富なランチメニューはどれも絶品。営業時間は平日11時から15時まで。池袋駅西口から徒歩6分、カノープスでいつもと違ったランチをお楽しみください。はい、というわけでね、今日はなんか話途中になっちゃいましたけど、1位はね、本当にそういう癖のある感じ、あとはね、なんかちょっと手作り、これはちょっとっていうのがねありました。すいませんね、もう、ね、エンディングに入っちゃってこれ言うようになっちゃって、まあまあまあ、そんなんがね1位でしたと。ちょっと今日はねコロナの話をね、ちょっとね話が長くなっちゃって、ちょっとね変な感じになっちゃいましたけど、そんな感じでございます。ということでですね、もうエンディングなんですよ。私ですね、YouTube とかもやってます。川野田チャンネル、Twitter と YouTube は、同じ川野田チャンネルということでやってますんでね、もしよかったらそれを見てください。あとね、つい最近なんですけども、あれなんですけども、SNS の短編ドラマサークルみたいなのに入れていただきまして、ね、俺役者デビュー、役者やるかも、役者やるってよ、みたいなね。やらないんですけどね。もうちょい役でちょっとだけ出させてもらおうかなと思ってね。俺ね、昔子供劇団、ここで話しましたけどね、子供劇団にちょっといたことがありまして、2年ぐらいかな。その時にね、ちょっとやってたんですけど、まず最初にね、もう俺ね、致命的なんです。セリフが覚えられないんです。もうほんとね、困ってるんです。だから昔コントとかやってた時は、まあ大体ほら、相方が作ったり、俺が作ったりして、で、ああしよう、こうしようって決めてるんで、セリフはね、一字一句間違えるなっていう形ではやってないんですよね、やっぱりね。その自分で喋りやすい方向で。そうしないと、ほら、変に噛んだりとかね、変な間が悪くなったりとかしたら困るんで。そうなんですよ。だから、そうなってくると、ほら、やっぱ一字一句間違えちゃいけないとか、ああいうのって、やっぱね、むずいっすよね。もう、絶対できない感じだから。まあ、ちょっとね、入れていただいてね、ちょっとサークルなんでね、ちょっとだけね、こう、面白いことがやらさせていただけたらいいかな、なんていうことでね、ちょっと入れてもらいましたんで、これがね、どうなることやら、まあ、とりあえずこのコロナ的なものが全部終わってからじゃないと何もできないと思うんで、まだ全然何も進んでないんですけども、もし興味がある方いたらね、俺のツイッターの方から検索かけていただければ、それのもね、記事があると思うんで、そこから、ね。俺も主催じゃないんでよくわかんないんですけども、まあ、ね、なんかあったらじゃあ楽しいことやろうよっていうことでね、いう感じだと思います。あとはですね、あと何言いましたっけ俺。あ、LINE ライブじゃない。ごめん。LINE ライブはもうほとんどやってない。ツイキャスね。ツイキャスもちょっとだけ喋ってます。そんな感じで、あとインスタね。そして、アメブロとか。こんなんやってますよ。もう本当にミクシーもやって、ミクシー。ね、今更ミクシー的な感じでね、そうやってたりするんで、まあもしよかったら、お願いします。あとね、あれですよ、 LINE スタンプもね売ってるんでお願いします。